質問です。赤信号で止まった時、左足どうしてますか？エンストが面倒だから踏みっぱなしという方、結構多いんじゃないでしょうか。先日も愛媛西条の私の店に異音がすると持ち込まれた軽トラがあったんですが、実はこれ日常の何気ない左手と左足の定位置が原因なんです。運転中ずっとあの部品に圧力がかかり続けて悲鳴を上げます。このちょっとした癖を直すだけで10万円の修理代が浮いて、新しい趣味の道具が買えちゃうかもしれませんよ。あなたの車を守る3つのポイント、続きと答えは本編で全部お話ししてます。